。すげえ鼻かんだティッシュがミネラルウォーター、あとは十分垂れたねこれ。鼻かんだティッシュ、よし。こういうもんからするんか。これ不思議なんやろ。こんな感じでね、これなんであとは作業していきます。絶対ないでね、もう一回再利用。おっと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 。こんな感じ？どういう感じなんだろう。一緒で回します。中まで仕事あるかな。わあ、結構でももう鼻かんだティッシュ結構限界ですけど、わわわわこういう感じ。うわこの鼻かんだティッシュやばいね。おお、こんな感じでいけちゃったんじゃないですか。いいですよ。ちょっと作業してるんで。はい、いいです。ちょっとね、用事がいるのがね。これ。用事でこれ。もう一回。降りたんで、車も外しておきます。これは新しいパッケージ入るかな。これ新しいパッケージ。
むずこれむずで、これははめましたと、はめました、こっち穴ごぼですよと。でを塗るんですよ。塗る。かっこいいっすよねこれで。まだいるわ。入ったし、めっちゃ入ったし、お、硬いな、もうめっちゃ硬い。お、硬ってなんか危なかった。よいしょ。これを入れると。いい色してるよ。ちょいだけ入れだけ。入れる。このページ入れてる。
ってるもんじゃん。こうなんかもうそんなもので。待ってもだもん。待ってまいりました。